別動隊を無事に救出し、連合軍の士気は高まった。しかし別動隊が狙われたということは、オーディンが警戒を強めていることの表れである。こちらの意図に感づかれては、今後の作戦に支障をきたす。連合軍は迅速に兵を動かし、残るオーディンの領地へと赴いた。よしっと、いつもの通りオーディンの幻を呼び出したわよ。それじゃ始めましょうか。って、あら、三成、あなたも来てくれたのね。やっぱり女神のそばで働きたくなったの？何をバカな、来いと言うから来たまでだ。素直じゃない子ね。ふん、まあいい、出てきたからには役目は果たす。この地に布陣しているのは妖魔どもか。見たところ別段守りを固めている様子もない。ガイア、本当にここが目的の場所なのか？それは間違いないわ。もしかすると私たちが来ることを察して敵も何か企んでいるのかもしれないわね。ならば敵の動静を見極めつつ慎重に攻めるほかあるまい。みな注意して当たれ。感じるわ。神の力を示す。さあみんな行くわよ。これは随分と敵の数が少ないようだが、やはり用地の割には守りが遠すぎる。やつら何を企んでいる？用地は全て得た。異界の力は我が元に集まりつつある。ユグドラシの目ももう目前。この異界の力、ユグドラシルを芽吹かせるのにも必要だったのね。まだ他の場所からも情報が集められそうよ。行ってみましょう。って、まずいわ。油断したな。ここで木が熟すのを待っていたのだ。源氏武者たるもの、いかな勾配も恐れはしない。源の九郎義経、いざ参る。上からの奇襲だと。ひるむな、体勢を整えよ。こんな崖を駆け下りてくるなんて。
超支流一心を担として守り抜かん。趙雲の部働きで兵も平静を取り戻したようだ。さすがといったところか。今の奇襲、鵯越の逆落としそのものじゃないか。まさかこの目で見られるとは思わなかったよ。敵を討ち取るためならいかな危難も顧みない。それこそが源氏の意地というものだ。源の九郎義経、これにあり。この間な、今は引こう。なんとか窮地は脱したわね。それじゃ改めてオーディンの幻を探しましょう。実に気分がいいぜ。南の方に強い気配を感じるわ。まずはその手前にいる敵をどうにかしないとね。これほどの兵が伏していたとは。突破するには何か策が必要だな。ならば俺に考えが。まずはあの拠点を制圧してもらおう。承知した。覚えておけよ、調子好きよって。どうしたことでしょう。その勇士が私の活力になっているようです。私が執筆すべき英傑らしい。覚えておけよ。よし、用地を制圧できた。弓部隊、敵に目がけ追いかけよ。どうなってやがる。今だ、一気加勢に攻め立てよ。秋の逆落としはほんの小手調べに過ぎぬ。今こそ
敵を撃つ好機。皆出陣だ。我らの闘志で敵陣を引き裂く。お前こそ真の三国無双なり。彼らの力こんなところで失うわけにはいかない。この妖仙が手を貸すとしよう。さすがだな、お前の武勇頼もしい限りだ。おいおい、なんだあいつ、強すぎる。さすがは伝説の同志妖仙殿だね。後天剣との息もぴったりだ。まさに八面六臂の働きぶり、見事だ長尾。これより君に力を貸すとしよう。妖仙殿、ご助勢ありがとうございます。共に参りましょう。やりおれ、次は負けぬぞ。かかってこい。負けられぬきゃ。その機動力、人間にしては大したものだ。とはいえ私には遠く及ばないだろう。なめられたものだ。ならば我が一撃受けてみよう。どうしたことでしょう。その勇姿が私の活力になっているようです。こんなところで負けちまうとは。見事な手際だ。そう言っておこう。見てらんねえな。次会った時覚悟しろよ。よし、敵は一掃できたみたいね。オーディンの幻に近づいてみましょう。ユグドラシオ、かの破壊神の力を注ぐ。それが可能か。成長速度は飛躍的に向上し、あの巨木を芽吹かせた異界の力、そして育てた破壊神の力ということか。ユムドラシルを最終兵器に育てるという計画、それをなすには異界がうってつけだったってことね。もうこの地から得られる情報はないみたい。私たちも戻りましょう。妖仙、何のつもりだ。暴漢に徹してきたお前が、いや、こたび妖魔どもを退けられたのはお前の力も大きい。一応礼は言っておく。改めて礼を言われるほどのことでもなかろう。あの程度同志ならば当然のことだ。同志だと。ということは妖仙、あなた。心は決まった。これよりは同志として君たちに力を貸すとしよう。ようやく貴公もその気になったか。
随分ともったいぶりよって。別段もったいぶっていたつもりはない。君たちが手を貸すに足る者たちかどうか、それなりの時間をかけて見極めていたまでだ。その見極めの結果とやらが今ようやく出たというわけか。うん、実を言えば以前趙雲の見事な振る舞いを目の当たりにした時からある程度心は決まっていたのだがな。今回の戦いで三成をはじめとする皆の戦いぶりを見て確信を持てた。この異界の窮地、君たちならば乗り越えられると。妖精ありがとう。あなたにそう言ってもらえるとみんなすごく自信になると思うわ。あくまで私の見極めたことをそのまま述べたまでだ。礼を言われるようなことではない。しかし趙雲、彼は実に見事な男だな。その揺るぎない信念、それを支える確かな武勇、まったく人間にしておくには惜しい逸材だ。ほう、明日は槍でも振るか。貴公が他人を褒めるなど私の知る限りでは初めてだぞ。褒めるに値する相手なら私は素直に褒める。そこが君とは違うところだ、太公望。太公望と妖仙って仲がいいのか悪いのかよくわからないわね。とりあえず息はぴったりだけど。同志として最善を尽くそう。新たな仲間も加わったことだし、これまでの調査で分かった情報を一度整理してみない？そうだな。それぞれは断片的な情報に過ぎないが、つなぎ合わせれば何かが見えてくるかもしれない。ではまずユグドラシルについてだ。そもそもユグドラシルはオーディンの手でこの異界に持ち込まれたものだった。そして異界の滅びの力によって芽吹き、さらには蘇った破壊神の力を得ることで成長したという流れだったな。ええ、その通りよ。それじゃあ次はオーディンのことについてね。私も知らなかったが、オーディンはラグナロクを契機にユグドラシルを手に入れたらしい。それを育て最終兵器に仕立てることで奴は死の運命に抗おうとしている。そしてそのために己の一部を差し出している。こんなところか。魂の在りかに関する具体的な情報はないが、運命に抗うために奴が差し出しているものというのが引っかかるな。それが何かが分かればこの膠着した戦況も少しは進展しそうなものだ。いずれにせよ調査は継続せねばならんな。ガイアよ、さらなる情報が得られる地を示すがいい。いいわ。これまで解放してきた幼稚の力で私も随分本調子に戻ってきたの。これまでは感じ取れなかった気配にも今なら気づけるはずよ。あら、ガイア殿、どうかなさいましたか？早速気になる気配を感じるの。これはまさか。みんなすぐに向かってもらいたい場所があるわ。私が案内するからついてきてちょうだい。カクカ殿、どうやら敵軍が攻めてきたようだね。兵力ではこちらが不利。さて
どうしたものかな。おや、元就殿、劣勢だというのに随分と楽しそうだ。理由を教えてくれるかな。もちろんだ。世にも名高き角家殿の采配を間近で見られるのに、花から優勢じゃつまらないからね。希代の名軍師がこの劣勢をどう覆すのか、いやー、実に見ものだよ。なるほどね。それなら元就殿も協力してくれないか。歴史から学んだあなたの軍略も役立ててみせよう。